全部ファイル作ってくれるから、これに合うのを測んなきゃいけないらしくて、でリストないって言って、じゃあ今日忘れて、つなぎを持ってきたんだけど、でもまあ、整備工場と違って横が綺麗だから、ちょっと前上げて、測って、リア上げて、測ってこう。最初にこんな感じと、どこで上げてみようかな。めちゃめちゃ緩い。100ニュートンぐらい締まってる。とりあえず、ちょっと緩い。でもこれ普段ちゃんと買いたいって人はアダムスじゃなくて、ゴーバの方に。アダムスで大丈夫。アダムスでもいい。リフトもあるんですか？